今日は過去の世界をたっぷり堪能しましょう。地球上では世界規模の天変地異が起こった結果、生物が大量絶滅し、種そのものが失われるという歴史が何度も繰り返されてきました。今回はこの大量絶滅について年代順に追ってみていきましょう。さあ出発です。まずは4億4400万年前のオルドビス紀に起こった大量絶滅から始めましょう。当時大気中の酸素の量が非常に少なかったため、地球上の生物はすべて海中に生息していました。こうした海中の生物の 60% が突然世界規模の気候変動が起こった結果、ごく短い期間で死に絶えてしまいました。この気候変動が起こった原因を解き明かそうとする2つの説があります。1つ目の説は、地球から6000光年離れたところに位置する超新星が爆発し、放射されたガンマ線を地球が受けたことが大量絶滅の引き金となったというもの。ガンマ線が地球の大気中にあるオゾン層をほぼ半分に減らしたことにより、地球上に住む生物たちは高いレベルの紫外線を浴びることになったのです。2つ目の説では、大気中の炭酸ガスが急激に減少した結果、地球の気温が一気に下がったことが大量絶滅を引き起こしたと言われています。この環境で生き延びることができたのは地球に住む生物の3分の1だけで、その中には初期に現れた脊椎動物の一種であるアストラスピス、つまり私たちの祖先も含まれていました。もしオルドビス紀にアストラスピスが絶滅していたとしたら、皆さんは今こうしてこの動画を見ることもできなかったでしょう。続いてはここから7600万年後の世界に目を向けてみましょう。次の大量絶滅が起こったのはデボン紀の終わり、今から3億6400万年前です。これは地球の歴史において植物や動物のほとんどの種が死に絶えた最も大きな大量絶滅の一つで、結果として 75% の種が地球上から姿を消しました。大規模な気候変動を引き起こした原因には数多くの要因が関係しています。その中でも主な要因の一つとして、奇妙に聞こえるかもしれませんが、木が挙げられます。そう、木が原因となって生物の大量絶滅が起こったのです。以前地球には岩盤を覆う薄い土の層がありました。木などの植物が地中深くに根を下ろすようになるに従って、この土壌の養分も速いスピードでどんどん増加していきました。何千年もの間葉が林床に落ち続けた結果、最初の草地が形成されました。その後雨が降り、土壌は海に流れました。海に生息する藻はたっぷりと栄養を取り、止まることなく増殖し続け、水中の酸素を吸い取ってしまうようになりました。この結果、海中の生物は酸素が足りず呼吸困難状態に陥り、大量絶滅することになったのです。3番目の大量絶滅は2億5000年前のペルム紀に起こり、海洋生物のうち 96% 以上、陸上に住む脊椎動物のうち 70% 以上が絶滅しました。これは地球の歴史の中で起こった最も大規模な大量絶滅です。地球の歴史の中でも稀に見るこの大量絶滅事件は、シベリアの火山が噴火し、空気中に毒ガスが噴射されたことが引き金となって起こりました。何千年もの間、溶岩が地中から噴出し、地球全体に酸性雨が降り続けたのです。事態を悪化させる要因となったのは、当時まだ大陸が今のように分かれておらず、一つの大陸であったことにありました。このせいで大変動による連鎖反応は止めようもなく、全大陸中に広がっていったのです。
ペルム紀の終末を生き延びることができたのはほんの一握りの種だけで、その中には哺乳類の直接の祖先にあたるトリナクソドンという当時においては人類に最も近い生物も含まれていました。続いて、これから500万年先の三畳紀に起こった大量絶滅を見てみましょう。天災は地球上の生物に大きな影響を与え、世界を火星のような砂漠の地に仕掛けました。恐竜の先祖が出現した約2億年前、大量絶滅が発生し、地球に生息していた種の半数が失われました。科学者たちはこの大量絶滅の謎を解くためにいくつもの説を考え出しています。主な説の一つが、大規模な火山活動が絶滅の原因であったとするものです。中央大西洋マグマ分布地域において玄武岩からなる溶岩が流出したことにより、空気中に二酸化炭素と二酸化硫黄が放出されました。溶岩は長い期間噴出を続け、地球は地獄のような惑星になりました。当時なら宇宙からリオデジャネイロからボストンまで数千キロにわたって伸びる亀裂を目視することも可能だったでしょう。噴出した溶岩の体積は信じられないほど巨大なものでした。推計によると約200万平方キロメートルのマグマが噴出されたと言われています。この終末をわずかな種とはいえ、生物が生きながらえたことは奇跡としか言いようがありません。こうした幸運な種の中には恐竜の祖先も含まれています。大量絶滅により自然界に他の競争相手がいなくなったことで、恐竜は急激に数を増やし進化し、新たな種を生み出しました。こうして恐竜は1億4000万年にわたって動物界を支配するようになったのです。次にご紹介する第5の大量絶滅が起こるまで。さて、いよいよディノザウルスを絶滅させた白亜紀末の大量絶滅をご紹介しましょう。この大量絶滅はエベレスト級の巨大隕石が落下したことが引き金となりました。隕石はメキシコのユカタン半島付近に落下し、数キロメートルに及ぶ深さのクレーターを形成しました。この隕石によって生じた大規模な爆発の後、数百万個の水素爆弾に匹敵する威力を持つ数千億万トンの灼熱岩が宇宙に飛散しました。その2時間後、現在のアメリカの海岸を100メートルの波が襲い、300キロメートルにわたって大陸を洗い流しました。また宇宙に飛散した破片は数日の間地球に爆撃のように落下し続けました。至る所で火事が起こりました。火事によって生じた煙は隕石の落下時に舞い上がった塵と混ざり、そのような状態が長い間続きました。ディノサウルスがこのような環境で生きながらえることは不可能でした。恐竜は私たち人間の祖先となる穴の中に住む毛皮をまとった小さな哺乳類とは違ったのです。地球に生き残ったのはこうした哺乳類でした。白亜紀において注目すべきことは、その大量絶滅の速度が絶滅の歴史上最も速い速度で進んだことです。過去の大量絶滅が何千年もの時間をかけて起こった一方で、この白亜紀の絶滅はたった数日のうちに起こったのです。この白亜紀の大量絶滅こそ今回のランキングトップ1位を飾るにふさわしいでしょう。これで今回はおしまいです。私たちの惑星にはまだこれから先にも多くの天災が起こり、今度こそ人類は完全に絶滅するだろうと予測されています。とはいえ、今世紀に同じような天変地異が起こる可能性は低そうですけれど、何はともあれ、この動画がお気に召しましたらいいねボタンを忘れずに押していってくださいね。ご友人との動画シェアもお忘れなく。それではまたお会いしましょう。